ッティコメスタでこんにちは。ランクチのサーチイタリア料理教室をやっております藤野幸子です。こちらではシンプルで美味しい簡単にできるお料理お菓子パンをご紹介しております。本日はじゃーん、はい、こちらです。マスカルポーネですね、チーズなんですけども、ティラミスをね作る時によく使います。でもねこれちょっとなんか余っちゃったっていう声もねよく聞きますので、今日はこのマスカルポーネを使いまして美味しいアイスクリームをね作っていこうと思います。作り方ね下の概要欄の方に貼っておきますので、よかったらご覧ください。ちなみに私はラクチナサチというイタリア料理教室をやっております。そちらの方ではですね対面レッスンの他にオンラインレッスンもやっておりますので、教室の方ねご興味ある方はですね、これも下の概要欄の方に貼っておきますので、よかったら LINE の方ね登録してください。今ですとねスペシャルなプレゼント差し上げております。 YouTube から来てねって一言コメントくださいね。はい、ということで早速ね始めていきたいと思います。それではまた後ほど、あどぽー。はい、それでは材料です。マスカルポーネ 250g 1つ、そして生クリーム今日は半分 100ml です。そしてお砂糖 40g、 今日はちょっとヘルシーにきび砂糖を使っております。他のね白いお砂糖グラニュー糖上白糖でも OK です。そしてお好みでお酒が好きな人はラム酒です。飾り用のココアです。いいよ、あらあら閉まらない。はい OK、 それでは始めていきますね。はい、それではまず生クリーム、今ねこういう半分のが売ってるんですよね、便利ですよね。よいしょ、ドボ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 。そして氷に当てます。はい、それでは氷当てていきます。よっ、はい、必ずねお水をね当ててね生クリームをね泡立てるようにしますよ。はい、ハンドミキサーです。こうやってしっかりと泡立てていきますね。うまく泡立つので手動にしました。いい感じに泡立ちました。なんかやっぱり機械よりね量が少ないときはね手動がいいかもしれませんね。こちらのマスカルポーネね入れていきたいと思います。よっ、きび砂糖入れていこうと思います。綺麗に混ざりました。お酒を入れていきます。小さじ1ぐらい入れておこうかな。今日はラム酒を入れました。生クリームを入れていきたいと思います。バサリ、はい、そしたらさっくりとラミちゃん、おいしい。本日はこちらのストーブの鍋ね、10センチの丸ラウンドです。これにね入れていきたいと思います。こちらの鍋ね保温性保冷性バッチリです。なのでアイスクリームなんか入れてもねとてもいい感じになります。それでは入れていきます。はい、スプーンでちょっと平らにね伸ばしてあげたいと思います。ちょっとこの汚いところはね拭いてあげましょう。はい、完成です。それでは蓋を閉めて冷凍庫に入れます。それでは1日経ちました。固まってます。ココアです。茶こしで上から全体的にかけたいと思います。やっぱりねマスカポーネにはココアがよく合いますよね。はい、たっぷりかけました。ちょっと周りをきれいに完成です。はい、完成しました。それでは早速マスカルポーネアイスクリームいただきます。
ストーブの鍋に入っております。いただきます。すごく美味しいです。生クリームとね、マスカルポーネ一緒になってますのでね、濃厚で最高ですね。もしね、マスカルポーネちょっと余っちゃったという方はね、ぜひこれやってみてください。とっても美味しいです。はい、ということで今日はマスカルポーネアイスクリームをご紹介いたしました。こちらのチャンネル面白かった、そしてためになったという方はぜひチャンネル登録、そして高評価もどうぞよろしくお願いいたします。インスタグラムもね、毎日更新しています。よかったら見てください。それではね、またチャオアプロスト、チャオチャオ、バイバイ、おいしいよ。Thank you.